雪の塔、工藤直子作。夜が明けました。朝の光を浴びて竹やぶの竹の葉っぱが寒かったねとささやいています。雪がまだ少し残って、あたりはしんとしています。どこかで小さな声がしました。よいしょ、よいしょ、重たいな。竹やぶのそばのふきのとうです。雪の下に頭を出して、雪をどけようと踏ん張っているところです。よいしょ、よいしょ、外が見たいな。ごめんね、と雪が言いました。私も早く溶けて水になり、遠くへ行って遊びたいけど、と上を見上げます。竹やぶの影になってお日様が当たらないと残念そうです。すまない、と竹やぶが言いました。私たちも揺れて踊りたい。揺れて踊れば雪に日が当たる、と上を見上げます。でも春風がまだ来ない。春風が来ないと踊れない、と残念そうです。空の上でお日様が笑いました。おや、春風が寝坊しているな。竹やぶも雪も吹の塔もみんな困っているな。そこで南を向いて言いました。おーい、春風、起きなさい。されて春風は大きなあくび、それから背伸びをして言いました。やお日様、やみんなお待ちどう。春風は胸いっぱいに息を吸い、ふーっと息を吐きました。春風に吹かれて竹やぶが揺れる揺れる、雪が溶ける溶ける、水になる、雪の塔が踏ん張る、背が伸びる。吹かれて揺れて溶けて踏ん張ってもっこり、吹きの塔が顔を出しました。